どうも皆さん、こんにちは。ランルイチャンネルのランです。ルイです。お久しぶりです。お久しぶりです。なかなか2人が揃わない期間が3年ぐらいあったんですけど、やっとゆっくり同じやっとなチームでやれるということで、何しようかっていう時にいろんなことを考えてはいたんですが、皆さんも団らんしてる姿が見たいということで、普通に団らんします。そのコメントが非常に多かったということで、結局素が見たいということで、素を出せるのはこの団らんの次が一番かなというので、今日は食べます。これは UberEats をしましさすがて、ミノーの美味しい焼肉田村さん、キューズモールの1階のとこにあって、ずっと行きたいなと思ってたんですけど、芸人さんのタムケンさんがやってはるお店でずっと気になってたんですけど、今食えるやん。なので、アホや。でも聞いたことあるっすね、アホや。俺アホやし分からない。アホや。おもろないねなんで言うけどもう言いたなってしゃあなかった今。ん。サラダは。美と健康天サラダさん。ありがとうございます。ウーバーの中でのランキングがトップぐらいのやつ。お腹空いてますか？お腹空いてます。食べてもらうわけにはいかへんけど。お前無理なんすかそうそう。犬のマットと一緒やん。食べながらいろんな話して進めていきましょう。いただきますい。ただきまーす。ブロッコリー茹でてますいつまで引きずんねん。ブロッコリーは湯かけよ。茹でる足であんまバーンやんない。確かによくないな。それも素やな。あんま肉からいくんや。うん。サラダやろち最初なみには。 2人ではいつも飯は結構食べるの？食べます。でも全然外は行ってないけど、大学も寮で今も寮やから自分で毎日料理作るみたいなものしたことないから、ランの家行った時に結構作ってます。そんな作ってへんやろ。お前だし巻きしか作れへんやん。結構何が作ってますやん。パンちゃんバラと。されてるやん。止まってってこと？そうっす。結構止まってますよ。止まんならもうう朝ごはん作れっつって。ちょっと YouTuber っぽいから。いらんねん。素人みたいな手がいらんねん。おいしい。もうスタミナ丼みたいなうまいで。田村屋さんの。食レポの練習もしてる。いろんな肉乗ってんな。何が当たり前のこと言ってんの食レポの練習してる。下手すぎるやろ。食べらんとこは。それもそれがおもろいかもな。喋らず無言で叩くってるだけ。これはさすがに全部無理じゃない？いける？全部が無理だな。めっちゃうまそうやもんね。やばない。マヨネこれーズつけたりして食べる。うわ食べ方汚いとか言われたらどうしよう。そこ重要かもしれない。すいません。ぁ。見てられへんかもしれんない。ファンの人。お前の食べ方汚すぎて。ほんまに箸の持ち方綺麗にしといてよかった。めっちゃうまい。ビール欲しなる。わかるわ。試合前なんでね。飲んでいい日決まってんのかな？全然決まってないです。毎日飲んでる人もいる。毎日飲んでる人はアスリートじゃないんじゃない？飲んでたら気まずい。そんなんはそんな自由自自由自己管理ですね。たこ焼き。飲んでる方が栗原さんとかもね。おいしい。アホや。こっちがマヨネーズかかってるやつ。こっちはなし。全然ちゃうやん。お前確認やん。こいつ味覚だけで生きてんすよ。こいつ食わないでわかんないですよ。だか誰がアホやねん。ら言われてんたこ焼きからお前アホやっつって。アホやだけに。そりゃこんな空気になるわ。お前が拾わへん。もうアホやからしゃあないよ。全然僕らガチで言ってないんですよね。これちょっと伝えとかんとね。ランク口悪いよノリなんマジでノリ。家では毎日ボロカス言われてます。確かにたこ焼きめっちゃうまいな。大阪といえばやもんな。肉久しぶり。そんなことない。毎週ホテルにあるわ。すいません、嘘つきました。試合の時はビュッフェ？ビュッフェですね。基本的に。だからホテルによっては全然違うんで。めっちゃめちゃ豪華なとこもあれば。まあ、なんていうのな。選べ選べ。言葉選べ。基本似てるやん、どこも。こっちから注文してるんで、油もんとか少ないし、割と肉系とかサラダ多かったりとか、ヨーグルト絶対あったりとか、果物置いてたりとか。試合前とかはうどん、そば、パスタ、米みたいな。炭水化物。それは指定されたやつを食べるの？自分で並んでるもんを好きなように取って食べる。試合当日とかは試合開始の3時間前とか4時間前とかに大体食べたりとか。結構前やな。試合の日のスケジュール教えて。朝起きて朝飯食べて、午前中は割とゆっくりですね。大体昼前ぐらいにミーティングして昼ご飯食べて出発して試合ですね。試合前のミーティングって言える範囲でどんな感じの内容に言ってんの？スタメン発表とベンチ入りメンバー発表でちょっとだけ相手の映像を確認しそうます。映像ね。どこのチームもアナリストがいるんで相手のデータとか分析してると思います。土日で一緒なんで土曜日反省点とか話し合ったりとか。土曜日の試合が終わった後はみんなどうしてるの？治療はしてくれるんで、治療とか帰ったらすぐ晩ご飯食べてミーティングある時もあるしない時もあったりとか、そっから各自バチに繰り出す人もいるの？あ、土曜日とかあんま行かないね。試合前は全然前ねさすがに自分も全然出てないですけど、疲れてるよな。ストレッチしたり。衝撃なんがランとホテル大体横なんですよ。朝8時に朝ごはん行こうって言ってマジで扉出るタイミング一緒なんですよ。怖ないですか？グラフみたいな。しかも何時に行こうって言ってなくても一緒です。昼ご飯とか何時に行こうみたいなこと言ってなくても大体12時半ぐらい行こうかなと思ってパーンと扉入れたら大体量も出てくるっす。そうすげえな。同じテーブルに座って食べるの？そうっす。こいつが座ってくるんで横。泣いてんねん。え、お前がどこ置いたかって聞いてくれ。聞いたことないし。あるわ。お前がええ。大丈夫？綺麗に食べれてる？
は綺麗に食えよ。いあまりにも来たからちょっとここら辺モザイク何食ってんのモザイク俺そんな食べ方汚いって言われる全部うまい。どれが一番うまい選べへんな。やっぱこれ出てくるよ。マジでこれほんまに毎日は言い過ぎやけど飲んでる。これパッケージちゃうなで今ちょっと青くなったんですよ、ここが。僕今コレクションしてるんですよ。僕のロッカーの上贅沢ビトの缶置かれていってんすよ。そんなやつをなんだ今日ブラック飲んでたよ今日ブラック飲んだ。なんで砂糖入ってるから普段食生活で糖質抑えようって言ってんのに、これ飲んでたら糖質抑えてる意味なくなるやん。ブラックは糖質ないやん。これからブラックにしようかなと思ってる。基本コーヒー飲む時ブラックやろ、朝はブラックで練習前はブラックがいいんで。サントリーのブラックのやつめっちゃかっこよないですかデザイン全部かっこいいボスがかっこいいですよね。すごいどう最近チームの雰囲気とかでもいいんじゃないですか。今週も先週も2試合勝って、これ11月結構ね大事というか勝っときたいなって感じなんで、やっとみんなで揃った。怪我人はいたりしますけど、やっとみんなでやれてるみたいな。有明アリーナでやった時1万人超えてましたけどめっちゃ広いやんと思ってめちゃめちゃ楽しかったあの体育館ボードとか作ってくれた人はほんまに見えますねああはしごだからオフィシャルになってから変わっためっちゃ言われるんですよはしごらがボードを作ってくれたってはしごらがって書いてくれてて十字みたいな感じで書いてくれててめっちゃ十字ですねとか言って頑張って書きましたみたいな感じでやって横にあった人がはしごらかってちょっと言いづらいですって言ってた言いづらい人が言えるファンネーム作る。言いにくい人すらスラッと言えるぐらいまでスラッ認知度を上げていこうはしごらかです確かにラン君はしごだかって言われて、まだ僕自体も馴染んでないじゃないですか。はしごだかがファンネームっていうのをラン君はしごだかとか言ってやられるんですよ。あそういうことかみたいな。だいぶ慣れてきた。長くないや毎試合来てくれる人とかやっぱいるんで、ありがたいです、サントリーのグッズもあるんでタオル持ってくださってる方もいるしランのユニフォームとか着てる人めっちゃ多いんででルイのユニフォーム有明売り切れてたよ。そうなんですか売り切れ売り切れてた。個数10枚ぐらいやったんじゃん。5枚ぐらいしかやってない。5枚だけでも嬉しいしペアで着てる人もいる。マジなランルイやんいや気遣ってくれるんですよね。そんな悪いルイ派ラン派で分かれるかもしれないホームゲーム来ていただいたら最後お見送りあるんですよ今年ありがたいことに去年よりもお客さん多いんでマジ腕取れるか思いました6000人に手振ったことないじゃないですか最後の方ごめんなさいあらしたとか言ってずっと同じ方ですよ。同じ。書いてた疲れたからとか言ってさそんなんちゃうやん適当にするいやそりゃそうやね。そらそうバイバイって別に場所別に決まってへんやん。手をこう振ってたらバイバイになるやん。下とかでもいいんじゃん。嫌やろ急にこうさっきまでこう振ってたのにありがとうございましたでも見てくれてる人わかんない次ルイがここじゃなかなかしんどいんやなって。あれ面白いですよ最後のお見送りいや全員に向かってやってる。そうぜひ皆さん手を振りにじゃないな試合を見に来て最後手を振って12月1月が多いんじゃないですかね一番今年は僕的にはナイター嬉しいですけどね。イタリアはナイターなんでね。そうなの全部ナイター。イタリアの人らって日中とかなんてゆっくりしたいっていうか休みの日満喫してみたいなで夜見に来るって感じだから土日で8時半はあんまりないけど、水曜日とかになったら8時半とかになるな。もう仕事終わりみたいな感じ。もう帰ってきて大阪住んで3ヶ月慣れた慣れたな。日本やし全然不便なことがないです。イタリアでもまあ住む場所にもよったりするけど部屋に洗濯機なかったりとか。土曜日試合やったら木曜日大体移動やんどこも、それがなんか結構珍しいんですかね他の理由からしたら全然前日とかもあるらしいですねもう前日の夜に入るからね俺ら。その試合の日の朝に練習するから会場で大体もう体育館持ってるからチームがでそこで試合をするからこっちはもう会場練習を前の日にして次の日試合みたいな感じやん。会場練習の日を向こうはないからその夜に着いてもう寝て次の日朝会場練習して7時とか6時ぐらいから試合。ファイナルが一番きつかったです。シーズンは別にそんなきつないけど移動問題しょうがないけどありますよね日本新幹線があるから新幹線に移動できたりするけどバスに慣れたらもう横になって寝るんでみんなマット持ってきたりしましょう。マットそんなスペースあるそう通路で寝たりとかみんなもうこんな位置で寝てますね。やば東山の時の俺らみたいなそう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 。高校の時なんて寝たらなんかもう治ってたもん今もうなんかあかんっす体力はやっぱり高校生ぐらいがピークじゃないですか俺らが高校の時のやつ今でもやれってなったら体が慣れて多分できるはず。絶対やりたくない移動中は寝てる。で新幹線で俺結構起きてるな。新幹線基本起きてるよ。ネットフリックス見たりとかするの。ネットフリックス見てます何見てる今今ね愛の外や今日新エピソード4つです。もう今日寝れないですよ僕。めっちゃおもろいっすよ今ランキングでもずっと一番やな比べるわけじゃないですけど若い子らが出るやつとリアル感がまだ違うんですよ。話の内容も違うし女性とかやったら子供産むなら早く結婚しなあかんとかよりも会話がリアルなんですよ。貯金いくらとかそういうのも出てくるんでリアル感はあるんすけどでも見てていくら年取ってもでも恋愛の仕方ってあんまり変わらへんなみたいな。勉強してますそうでそれを2人で会話してんの。大体なんか流行ってるやつはチームみんな見てはよみんなネタバレされるんでで僕今ネタバレしてるのほんまにネがアニメのダンダダンって大好きやね漫画おもろいっすよ読んでんすかやめてくださいよネタバレもちろんもちろんやめて帰ろうかなジャンププラス見てへんジ
見てないです。ワンピースも読んでないですもん。読んでる。ワンピースは読んでる。ワンピースと最新クダムは読んでる。あでもなんかちょっと貯めて読む。ジャンプを食べるの単行本食べるのジャンプそんなことできる人いんのできます。気になるっすよね。日曜日の12時までそわそわするけどね。ね、ダンダダンはアニメで追おうかなみたいな。あれめっちゃ面白いですね。面白いよな。絶対見た方がいいな。歌もね、クリピーナッツのね、ダンダダンめちゃめちゃいいよな。いやアニメは星はだんだんやな。太陽の隠れ家。それネットフリックス。ただ地上波でやっててネットフリックスも両方やってるのかな。地上波でやってる。僕最近見た涙の女王やね。あれはめっちゃ感動したっすね。僕3日で見終わりましたもん。16エピソード。一気見しますねランは。皆さんのおすすめも教えてくださいぜひ。ブックバックって見た。見てないです。アマゾンプライムはあんま見全然見るっす。アニメちょっと歴史変えたかもって言われてるぐらいすごい評判いいで。勇気と信念は見たね。プリズンブレイクや。じゃあまあ俺のドキュメンタリー。見た。見ました見ました。あれよかったよ。よかったっすね。最後の方にランに向けてのメッセージみたいな。自分ああいうの苦手っすわ。わかるわ。今回誕生日の時も4個後ぐらいやったっすけど苦手っすわ。こんなやった。酒飲もうしか言って。そう酒飲もうしか言ってないから前とかにいたらまあ言えるかもしれんけど前にいる方が難しいんだよ。取られてる感じでなんか言うのめっちゃむずい。別のこと考えちゃうもんな。ほんまに言いたいことを考えて言うっていうより、はい飲みに行こうばっかり言ってる。バレエの話せなみたいな。ある程度やっぱ喋る内容をちょっと考えといてからの方がそうっすね一番まとまって喋れるしいいんじゃんああいうのって。絶対そんなことするタイプじゃないけどなんかだから YouTube とか多分一番いいやと思う。決まってない感じがいいよな。ライブ感やな。うん。自分選手先生とかほんまに無理っす。一回やったことあるんだけどトンなんかすごい選ばれそうやけどな。先生顔や。いや顔俺マジで無理。選手先生妹とめっちゃ練習してていつの時？中学中校。学の時先生って言った瞬間もう全部飛んでやばいやばいって言わなあかんから全部違うこと言ってたなって言われましたね。アレンジ力すごいよ。アドリブってことやろだから。アドリブ先生やばいっす。あれやばいお前やったことある？俺一回ある。僕やった俺中学の頃ですね。あ、僕でも普通に言えたっすね。緊張しましたけどね。けどめちゃめちゃルイ君インタビュー見たよ。そういうのはもう慣れてきた。インタビューは答えます。聞かれたことに対して答えるのは得意なんちゃう。そうっすね。こうそうっすね。あかんお腹いっぱいになったらあかんわ。このスタミナドームも量結構あったよ。残ったのはスタッフでいただくんで。あということでお腹がいっぱいでございます。いやもうどれも美味しかったですね。でもランがハンバーグ作ってくれた時のが美味しかったかな。今は何がうまいかよ。俺ハンバーグ作ったっけ？まだ作ってんしかしてきたの。作ったよ焼いたよ。あれそれとノーゼ。あかんっすわ。噛み合わん。いつもです。噛み合ったことないです。噛み合うのホテル出た時一緒の時だけです。ほんまにおもろいんすけどあれ血は一緒っちゅうことですね。こんな自然なフリートークでしたが、お腹いっぱいなので終わります。終わります。はこれを見ながら皆さんも晩ご飯を食べていただけたらなとい。一緒に思います。全部見てください。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。じゃあまたねー。バイバイ。